この空間多分40畳あるから車の車庫にできればなと思って、あの火炎放射を火炎放射してくよ。こんな感じで酸化してます。おっしゃ、骨組みできた。こんな感じで。あの持ってるやつだけでなんとかいけました。モカ太郎の動画、視聴者さんに骨組みちょっと曲がってるから直した方がいいよって言われて、車にロープつけて引っ張って、で、なんかここまで治って、よし、これで大丈夫だなと思って、コンクリ流したら、あの、引っ張ってるところの、あの、車の下の、あの、牽引するところ、バキって、バキってなって、車のエアロがぶっ壊れて、なんかいっぱい傷ついたり、ずれたり、外れたりして、終了、終わり。はい、おはようございます。モカ太郎です。いや、台風過ぎて、よかった。なんかいろいろ事件起きたね。まあ、そんな感じでね、そういう犠牲を払いながら、修正したこの骨組み。これに、今から屋根をつけていくわけなんだけど、ポリカーボネットって呼ばれてる素材のやつで、耐久性で言うと、アクリル板、ガラスネット入り波板、ポリカーネット。これが、耐久力強めの、こういう並び順なの。で、これね、お風呂なんだよね。後ろにぶん流ってたやつを引っ張り出して、お風呂だからね、ネジ刺した穴とかがあって、それをね、わかる？これ。こんな感じで穴塞いだの。穴塞ぎ接着剤なんだけど、経年劣化で結局雨漏りしだすので、この接着剤の上にコーティングをこれから施していきます。塗装する塗料がちょっと特殊な FRP プラスチックっていう塗料なんだけど、波板塗装するときにすごくおすすめします。あ、お友達来た。じゃあこれ、あ、おはよう。どうした？早いよ、塗るよ。はい、じゃあ塗っていくよ。これはね、いろんな色があるんだけど、私が選んだのはクリアタイプになります。もともと波板が、クリアブラウンなので、ブラウンの色を殺さないようにクリアを選びました。3度塗りぐらい、個人的にしたいなーって思ってます。やっぱりネジ穴開いてるんで、分厚めに塗ってあげたい。で、これ塗ることによって紫外線の劣化を抑えることができるので、割れにくかったりするんだ。トップコートみたいな感じかな。はい、使ったのはこの接着剤です。スコッチっていうのかな、スーパー多目的なんちゃらって書いてあるね。これを塗って、今トップコート塗ってるとこ。うわー、腫れてきた。で、ちょっと微調整します。何、豊作？あらー、すごいね。来年はサンシャインと、もう一つなったこれ、食い気味ができるの。あれ、冷たいお茶飲みよ。あ、ごめん、音取れてなかった。ちょっと仮組してみたんだけど、枚数足りそうだね。波板張るとさ、台風とか強い風が来た時に、バタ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 ってしたりするから、それをね、今のうち、こういうのが、あるんだけど、以前倉庫リペアしてた時に、隙間を、スレートの隙間だったかな。それを埋めた時に使ったスポンジなんだけど、これは、粉み用なの。これすっごい便利だからね、波板使う人マジ、
おすすめする。しかも1本ね何十円かだからすごいコスパいいの。よいしょ。こんな感じで波板あるじゃん。この波板の縁に合うんだこれ。ピタッてこんな感じで、でこれでバタバタ音がしなくなりますっていうやつ。雨降んなきゃいいけどな。よいしょ。よし、そろそろ上に乗りまする。よいしょ。上危ないけど乗ってみましょう。完成しました。こんな感じで、あ、どうも、次の日のモカタロウでございます。今自分の名前忘れちゃった、ごめんね。ちょっと待って、これなんか初めて来たからさ、すごいなんか緩いんだけど、筋交いつけるうんぬん言ってたんだけど、動画にせずに後でつけるね。昨日なんかすごい強い風と雨吹いたんだけど、雨漏りせずに中古の波板大丈夫でした。いや、よかったね。ちょっと見てくる。あ、大丈夫そうだわ。大丈夫そうだ。これね、台風来た時に中に吹き込んだやつがまだ乾いてないんだよね。苔生えてる。でね、この後ここにね、シャワーカーテンっていう、なんか、シャワーカーテンじゃないんだけど、防水のなんか、外用のなんか巨大カーテンみたいなのがあったので、それをつけてあげようかななんて考えてます。でももうちょっと明るく綺麗にこれからできればいいなって思ってます。ということで、ごめんね、毎回私の DIY すごい長くなっちゃって申し訳ないんですが、今8月でね、ちょうど子供たちも夏休み時期なので、ここら辺にプールでも作ってね、また皆さんに水着を披露。じゃあこんな感じでできたよバイバーイありがとうございました。